いや今度はね、ちょっとヘリコプターから降りて、ヘリのところから見えた隅田川のところにね、やってきました。さっきはね、上から眺めてたんでね、今度は下から見上げてみたいと思いますね。さっき映ってなかったんで、同級生のユミちゃんと一緒に撮ってます。隅田川のね、ところに来ています。今日はね、晴れてきたんでね、午前中はね、朝のうち雨が降ったんですけどもね、曇って今晴れてきたので、隅田川のところで来ています。はい、どうも、同級生のエミちゃんです。はい。これがですね、隅田川の名物の朝日のうんこビルですね。それとこれが、スカイツリーで撮っています。で、ここが隅田川沿いの桜。今ね、桜をバックにしてこんな感じで、ね、撮れています。これがね、東武線ですね、なんですけどね、ここね、橋を渡るときね、すべてね、東武線がね、徐行してね、走ってるんですね。まあちょうどね、桜の季節なんで、隅田川沿いをね、走るときは徐行して、こう桜をね、見られるように、ね、走ってるんですね。頭が良くなります。ではここでお参りをしてみたいと思います。ここはですね、銭塚地蔵尊ってとこですね。浅草寺のね、左のところにある、左っていうのかな、浅草寺のお隣ですね、にあるね、銭塚地蔵尊というと、なんか幼馴染のゆみちゃんのおすすめということなのでね、ちょっとじゃあここでお賽銭を例によってこっちまで、じゃこれをね、あげてます。でこれね、僕前人に教わったんですけどね、お賽銭あげた時にまずね、自分のね、住所と名前をね、名乗るそうです。そしたら神様は願い事叶えてくれないらしいんでね、まあ、心の中で言いますけどね。ではこれでね、はい、と申します。たけし文学と申します。住所は、電話番号はでございます。では頭が良くなりますように、 YouTube でチャンネル登録が100万人いきますように、よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。はい、カンカン地蔵尊、あ、浅草寺の中なんだったね。はい、これをどうするんですか。おう、こうすると願い事が叶う。あ、じゃあこれも頭が良くなりますように、 YouTube でチャンネル登録が100万人いきますように、よろしくお願いいたします。今日はですね、1日、午前中にね、東京ヘリポートからヘリコプターに乗ってね、空から、幼馴染のゆみちゃんと2人で、お花見をしましたけどもね、今度はね、上空から降りてきて下からね、来ています。今ね、ちょうどね、スカイツリーがバックなんですけどもね、これね、隅田川になります。隅田川でね、お花見をして終わりたいと思いますね。でですね、お値段のね、発表なんですけども、今日のね、このヘリコプターのお値段、いくらかというと、ね、時間は25分間でした。25分間で、お値段が7万6600円いたしました。
まあね、高いんだか安いんだか分かりませんけどもね、まあ、でもねすごい、ね、いい経験ができたんでね、まあ、ちょっと酔っちゃいましたけども良かったと思います。でね、この動画がねいいと思ったらね、ぜひねチャンネル登録と高評価をしていただけるとね僕は喜びますのでね、ぜひよろしくお願いします。では最後にね、これですね、今手に持ってるんです。これね、浅草でね有名ななんか塩パンのお店があって、そこでね買ってきました。これがね、中身がね、あんバターのね塩パンです。これをね食べながら皆さんにお別れしたいと思います。それではね、本日もご視聴ありがとうございました。またよろしくお願いします。うん、うまい。